や本当に惜しかったと思うんですけども、はい、あでも素晴らしいオフェンス力は本当に素晴らしいと思ってるんですけど惜しかったと思います、はい、ですね、はい、まあ、もう今日はもう本当にリバウンド、はい、やっぱこの本数差ではちょっとやっぱなかなか我々がイニシアチブを取りに行くっていうタイミングがなかなかなかったかなっていうそういうゲームになってしまって、ただやっぱね選手たちも本当に頑張ってくれているので、はい、ここら辺をもっともっとやっぱいい形にしていけるように、はい、我々がいいアドバイスできるように、はい、ちょっと努めていきたいなと思います。あと簡単な質問2つなんですけど、勝ち続けた佐向ヘッドだけに今のこういう時にどんなエナジーでチームを盛り上げていこうというふうに思っているか教えてください。そうですね、まあでも本当に我々がね あんまりネガティブになると、はい、チーム全体のやっぱそのモチベーションというのを直結すると思うので、はい、我々がもっともっと元気を出してね、はい、バスケットに取り組んで選手といいコミュニケーションを取れたらなと思います。あと最後にですね、全国のレバーのファンでもありますけども、佐向健一ファンにも一言お願いします。はい、まあ本当に年末からね、まあ、本当惜しいゲームを落としたり、いいゲームをしててもやっぱなかなか結果につながらないところまでなんですけど、まあとにかく一つのね勝ちをきっかけにいい状態を保っていけるように最後まで全力で戦っていきたいと思います、はい、ぜひ応援してください。ありがとうございます。またよろしくお願いいたします。はい、ありがとうございます。